福にチャージ YouTube チャンネルをご覧の皆様、こんにちは。この夏は体を動かして絞ります。案内人の M です。なるべく運動できるようにしたいです。サポート担当の A です。お、なんか似たような目標を立ててますね。ちょっと体力がないので。あ、そこですね。はい、あの、私はこの夏の夏休み企画も撮影は終わってるんですけれど、あ、やばい、絞んなきゃなっていう、そんな気持ちになりましたので、そんな目標を立てたいなと思います。ということで、私たち福にチャージ YouTube チャンネルというより、福島日産は明日から夏休みです。イエーイ。はい、夏休みでございます。改めてご案内させてください。私たち福島日産、2024年の夏季休暇ですね、明日8月10日から、翌週8月の16日の金曜日まで、夏季休暇と夏季休業とさせていただきます。あの、この期間の中ですね、お客様皆様におかれましては、ちょっとその期間中のトラブルの際などにご対応遅くなってしまう場合があるかもしれません。ご迷惑をおかけすることもあるかと思うんですけれども、何卒ご承知いただければと思います。そして、あの、私たち福にチャージ YouTube チャンネルは、夏休みだろうと関係なく毎日更新をやっていくわけなんですよ。で、それのための、あの、夏休み特別企画とかもいろいろやらさせていただいたんですけれど、ちなみにですね、昨日の動画で夏休み特別企画のちょっと予告編を、あの、公開させていただいたんですけれど、皆様ご覧いただいたでしょうか？ A さん見ました？これから見ます。やっぱりそうだと思ったんですよ。ちょっと見ましょうね、一回。あの、なんか、あの、毎度毎度私がカッコつけて予告編の動画をこの長期休暇の前にはですね、作るんですけれど、今回も力作でございます。力作なのかな。よし、まあ、キープスプレイ。はい、というこんな感じのですね、あの、予告編なんで、A さんもぜひこの予告編を踏まえた上でネタバレをしない程度に動画の話をですね、していただきたいなと思うんですけれども、とりあえず見ていただいてどうでした？編集かっこいいですね。ありがとうございます、はい、とりあえず言わせた感はありますけれど、あの、いつもですね、この長期休暇の前の企画の予告編というのは私も、あの、楽しんで作らせていただいております。で、この動画ではちょっと実は分かりにくかったんですけれど、大きく2つの企画をやらさせていただいております。1つ目は、明日からスタートする企画で、昨年の夏休み企画でも実は私とダブルさんでやったんですけれど、恵比寿サーキットという福島県のサーキットで、ちょっといろんな車をですね、試乗体験できるという機会がありまして、その際に私と A さんで今回は、加速対決をやったりとか、あとはサーキット走行をお互いにやってみたりとか、そんなことをしたわけなんですよ。なかなか楽しかったですよね。サーキット自体初めて行ったので、はいはい、こう貴重な経験というか楽しかったです。ですよね、はい、で、特に A さんは初めて乗る車を初めてのサーキット走行で試乗するっていう、なんか貴重な経験もしていただいたりしまして、で、あとは、まあ、私も初めて乗る車だな、ある意味初めて乗る車をサーキットで走行するっていう、そんなことをやっていますが、あの、その中でも、あの、加速対決、まあ、いわゆる0-100加速みたいなやつの対決を2セットやっております。あの、なかなか興味深い結果となっておりますので、このあたり注目してください。そして、それだけじゃありません。もう一つ企画あります。二つ目の企画、どんな内容でした？二つ目はフェアレディ Z で福島県にあるご当地のソフトクリームを巡るドライブをしてきました、はい、そうなんです。あの、福島県内ですね、結構いろいろソフトクリームがありまして、あと市町村によってもいろんな特産品を推しているものございますので、そんなところをですね、ちょっと回りながらソフトクリームを食べ歩きするっていうやつなんですけれど、ただ当チャンネルですね、まあ、ただソフトクリーム食べて歩ってきて美味しかったねでは、あの、終わらせられませんので、そこはですね、私と A さん勝負をしました。
勝負の内容詳しくはですね、夏休みの動画を楽しみにしていただきたいんですけれど、でもどうでした、あの勝負やってみて。あれはあれで今回初めてのなんか勝負でしたけど、はい、楽しかったです。あ、楽しんでもらえました。ちょっと過酷、いろんな意味で過酷だったんですけど、はい、楽しかったです。あ、そうですね、なんか長期休暇企画っていつも半分承知の上ではやるんですけれど、なかなか過酷な企画が多くて、今回も例に漏れず過酷でございました。で、まだ編集実はやってる途中ですけれど、おそらくですね、この夏休み特別企画、2つの特別企画やりきる前に夏休みが終わりますっていう、よくあるパターンでございますが、でも長期企画となりますが、どうぞ皆様お楽しみにしていただければと思います。話変わりまして、 A さん、はい、この夏休みなんか何しよっかなみたいのってこうあります、決まってます。私大事なの覚えてますよ。何ですか。 TKG を食べる。あー、卵かけご飯まだ食べてなくて、はい、梅干しは食べたんです。あ、梅干しは食べた、はい、あ、じゃあちょっとこの機会に、あ、どうします、もう報告しちゃいます。梅干しはダメでした。突然何の話じゃいって思われる方もいらっしゃるので、簡単に説明すると、A さんは好き嫌いがいっぱいあるんですよ。で、あと食べず嫌いもいっぱいあって、で、先月の私たちの充電日、はい、毎月23日にやっておりますライブ配信の充電日でですね、視聴者の皆様からこうやって食べると美味しいんじゃないの、いろいろ意見をいただいて、その中から梅干しと卵かけご飯は食べますっていうのを宣言していただいたんですけど、はい、あれでも何勾配食べたんですか。何勾配、あれ、その話すっぽ抜けてた。何の梅干し食べました。ちょっと旅行ってか最近行ったとこの、はいはい、朝食のバイキング梅干しがあって、なるほど、それを食べました。はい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 、はい、ダメでしたね。ちなみにどうダメでした。なんか味、はい、味がやっぱりちょっと私の口に合わなくて。なるほどなるほど、はい、ちなみにですね、南高梅っていうのは紀州南高梅ってよく言う、梅干しの中でも特上のちょっと高級品みたいなものがありまして、で、紀州南高梅は梅干しとしては比較的こう甘みがあって、うえっていう酸っぱさがなくって食べやすいというものがありますので、じゃあ夏休み中に紀州南高梅コンビニとかでもたまに売ってますので、お見かけになりましたらもう一回チャレンジしていただくのもいいかなって。あれ、もう一個食べるんですか。あ、結構嫌だったらしい。卵かけご飯は調整します。卵かけご飯、はい、夏休み明けにですね、また皆様に A さんが卵かけご飯食べてみてどうだったかというのを報告する機会あるかなと思いますので、こちらもお楽しみに。私の夏休みは、まあまあちょっといろいろ考えはあったんですけれど、一つはですね、今後の企画、当チャンネルでの企画の中での下見にもなるんじゃないかなっていうのを行こうと思ってて、福島県と新潟県の県境にある奥多田湖という湖、ダム湖があるんですけれど、そこに向かう道がとんでもないということで、あとバカほどに遠いということで、ここ福島市から行くだけで多分 4,5 時間かかるんですよ、福島県なのに。まあ福島県と新潟の県境なのにっていう、そんなところでして、でちょっとこの夏は行ってこようかなと。で、行ってみて、あ、これだったらなんとか撮影も時間的に行けそうみたいな、なんかそういう目算が立ったらですね、皆様にもその様子で動画でお伝えしたいなと思っております。こちらもぜひぜひお楽しみにしていてください。さて、皆様の夏休みはいかがお過ごしでございましょうか。もう始まったよっていう方も、これからだよっていう方も、いや、夏休みなんてないよっていう方もいらっしゃるかもしれませんけれども、皆様、夏はですね、やはりこう長い区間を運転される機会が増える。で、そうしますとやっぱりこう渋滞が増えてしまったりとか、あとは何か出かけ先でのトラブルが増えてしまったりとか、万が一の事故が起きてしまったりとか、
ありがちですので、十分に皆様対策をとって、そして安全運転で、そして十分に休憩をとりながら、楽しい休暇を過ごしていただければと思います。最後なんか一言あれば。夏はとにかく涼しいところに行きたいです。涼しいところを目指して、これからの夏休み計画、はい、A さんも立てていただければと思います。福日チャージ YouTube チャンネルは毎日更新です。チャンネル登録をしていただくと見逃しがございませんのでお勧めしております。また今回の動画いいなと思った方はぜひグッドボタンで応援してください。それでは次の動画でお会いしましょう。ではまた。